こんにちは皆さん、すごい久しぶりに日本語で動画をアップしたいと思って、今日の動画は日本語を初めて勉強した時から今も使っているノートまでの紹介動画ですこれは高校生の時に使った日本語の日本語じゃなくていろいろ言語が集めて書いたノートですけど、こうさ、初めて日本語を書いた時はこの感じでした。すごいうまく書けなかったけど、ここでずっとローマ字を使ってなんか日本語カナとかが全然ないんですねそれからどんどんひらがなカタカナをちょっと練習して、この感じでこうしていろいろひらがなとか勉強になりました。これは大学生の1年生の時に使ったノートなんですけど、 very messy でしょ綺麗じゃないけど、一生懸命勉強したこの感じなんです。その時、教科書を使っていろいろ文法とか文章勉強になりましたけど、書くのがすごい大好きなので毎日たくさん書いて、なんか自分に似合う勉強方法を探すのが大事だと思います。例えば自分が書くのが好きだったらたくさん書けばいいと思います。だけど書くのが好きじゃなくて、なんか聞いてよく覚える人がたくさんいると思うんですけど、その場合は CD を聞きながら何か掃除とか料理をしながらその日本語をずっと聞くと良い方法だと思います。じゃあ続きましょう。次のノートは大学生の1年生、またこのノートの次に使ったノートなんですけど、日本語が書いてあるこの時ってさ、漢字を頑張って勉強したんですけど、まだまだうまく書けないけど、この風にずっと漢字を書いてみて、あと同じ教科書を使いながら新しい、言葉とかこの言葉のリストを書いて、普通のノートなんですけど、いろいろ情報が集めて、普通の簡単の、文法だけで、次のノートはまた大学生の1年生の時に使ったこのノートってさ、両親は私が大学生の時に、日本に引っ越ししましたけど、その時にすっごい一生懸命日本語を勉強したいなと思ってめっちゃ頑張りました。このノートって一つの冬休みに全部書いたんです。日本にいる間、あんまりやることがなくて、旅行とかしたんだけど、うちにいる時はいつも日本語だけ勉強したんです。プリクラもこれってさ、私のお父さんは日本で働いたんですけど、そのお仕事でいつも日本のジャパニーズタイムズっていう、新聞をもらいましたが、その新聞に日本語の勉強している人のためにいろいろ Survival Japanese という文章とかがあってて、お父さんはいつもこれをコピーして私にあげたんです。じゃあそれを読みながら新しい文章とか勉強になりました。じゃあ続きましょう。この時ってさ、すごい文字がちっちゃくなったんです。めっちゃちっちゃい、見えますか？これって本当に、無印良品のペンを使いながら文字がすっごいちっちゃくなりました。さすが日本のペンわ、すごい。このノートを書いて始めた時に、英語をあんまり使いたくなかったから、よく詳しく見るとなんか英語があんまりなくて、頑張って日本語だけで書いてみました。じゃあこのノート終わってすぐ次のノートを書きました。これは大学生の2年生の時、これは3年前かな、もう3年前なんだ。じゃあそれで新しい教科書を使うと、
この教科書の名前を書いて教科書を使いながらノートはこの感じに書きます。これはいろいろ情報、なんか雑誌とか新聞とか教科書、インターネット、いろいろソースを使いながら書きました。あんまり見せるものがないけど普通のノートなんですよね。教科書に会話があれば何回にもその会話の文章を書きます。いろいろペンの色も使いながらノートを詳しく書きます。じゃあ今使っているノートはこれなんですけど、なんか2年前から今までも使っているノートですけど、これってもっとアドバンスト的な、教科書のノートなんですけど、わからない漢字があるとこれをアンダーラインして、わからない言葉をずっとこの右の辺に書いて、教科書のページを勉強した後でこのわからない漢字を探して、頑張って漢字を勉強しています。このページで特になんか一生懸命勉強したことを見えるページだと思うんですけど、これって、雑誌の記事ですけど、女の子のための記事かな、雑誌かな、なんか今だからわかる35歳までにすべきことっていう記事なんですけど、なんか面白いなと思って、そのポイントを全部書いて、わからない漢字をここに書いてあと探してみます。ノートと書き方を比べると面白いですよね。大好きなウェブサイトは iTalki と言いますけど、iTalki で自分が書いた、文章とかパラグラフをアップして、日本語、例えば日本語を勉強している人がこれをアップすれば日本人がこれを、フィックスすることができます。これって、コンペなんですけど、デザインのコンペ、これ日本でもらった紙なんですけど、わからないことがすごいたくさんあるんですけど、こういう広告、なんかこういうコンペの情報を、読んでこの風に勉強になります。あと覚えないとダメなことは、ノートを書いて、戻って読まないとダメだと思います。ノートがなんで存在しているのか考えてみてください。だから私がこの全部ハイライトしたものはノートを書いた後で、1週間2週間1ヶ月の後で戻れば、まだわからないことがあったらもう一回勉強してみます。それは自分によっていい方法だと思います。これは、本を読みながら、本に書いてある文章をここに書いて、漢字も練習しているノートです。じゃあ皆さんのノートも見たいと思いますけど、ぜひインスタグラムかツイッターでノートの写真を送ってください。じゃあ次の動画に会いましょう。バイバイ。